関西出身または関西を中心に活躍する素敵なお父さんを表彰するベストファーザー賞 in 関西。今年で19回目を迎え、6つの部門で6人が選ばれました。経済部門では分析計測機器メーカー堀場製作所の堀場敦会長、ものづくりの部門では1893年京都で創業した民間初のはかりメーカー石田の石田貴秀社長が選ばれました。家庭をしっかり支えてくれている妻のおかげで心から感謝しております。ありがとう。他にも文化部門ではギタリストのみやびさんが、政治・芸能・メディアの部門でもそれぞれのベストファーザーが選ばれました。